ございます。おはようございます。2017年度の最初のコースナビでございます。GGO のとのコラボ企画でこれで2年目に入りました。二条さん、今年も1年よろしくお願いします。あ、こちらこそよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はですね、岡山県総社市のですね、木之城ゴルフクラブ、もうこの岡山地方ではかなり、まあ、名門として知られてますけど、非常に、まあ、雰囲気も良くてどうですか。そうですね、まあ、木之城っていうね、昔のお城があったそこのすぐ下にあるんですけど、岡山市内からもね結構近いですし、まあ、関西の方もね2時間ちょっとで来れるということで、非常にね場所もいいと思いますね。あの支配人にお聞きしましたらですね、京阪神、大阪神戸からも大体あの月に2割程度のお客さんが来れると。そうですか。2017年のこのコースナビの、まあ、打ち初めですんで、あ、まあ、あのしっかりとあの100を叩かないように本当ですよ ね、 ね、まあ、ね、去年はまあ最後ちょっと、少し雨の中でしたけど ね、 そう、 うまくいきませんでしたけど、今年は ね、 ね、まあ、一発目きっちりと ね、 ね、まあ、2016年 の、 あの、ね、あの打ち納めが岡山で、またこの打ち初めがね、2017年の打ち初めがまた岡山というと、まあ、何かこうね、リセットしてやりましょうか。はい、はい、設計家がロバート・トレント・ジョーンズ・ジュニアというあのアメリカ人の親子の設計家なんですけど、その、設計家が作った、非常に戦略性の富んだあのコースとなっております。で、あとクラブハウスの方はですね、2020年の東京オリンピックで、国立競技場の設計が決まりました、あの熊健吾様が若い頃に作ったあのクラブハウスでして、あとあのコース内 の、 あのクリークとかですね、クラブハウスの前 の、 あの 石のモニュメントといいますか、そちらもあのフィリップ・ディ・ジャコモというあの彫刻家ですねがあの作ったコースでして、あの3人 の、 あの巨匠といいますかが作ったコースということで、はい、ロールインさせていただいております。名前の由来にもなってます、あの木之城山というあのすぐあの目の前にある大きな山なんですけども、そちらのあの古代の城壁が跡がありまして、そちら の、 あの岩組とかをイメージして作っていただいておりますので、はい、そうですね、高速道路があの、はい、岡山自動車道ですかね、はい、あの岡山総社インターというのが最寄りのインターチェンジになるんですけども、はい、そちらから降りていただいたら10分ほどで来れますので、非常にアクセスの方も便利になっております。ですね、どのホールも、まあ、あの戦略性に富んだホールではあるんですけども、はい、やはり最終ホール の、 あの9番のロングホールですかね、はい、あのクラブハウスに向かって打ち上げてくるロングホールになるんですけども、あの右側にずっとクリークが流れておりまして、そのクリークの方に、フェアウェイも傾斜しておりまして、非常に難しいホールになっております。はい、そしたらやはりあの名物ホールの12番ホールのロングホールになるんですけども、はい、この新竜路を上がってきて最初に見えるあのホールになるんですけども、はい、あの S 字のホール、右ドッグでグリーンの手前左ドッグになるような S 字のコースになるんですけども、左側に大きな池がございまして、はい、そこにあの池のプレッシャーもあり、はい、難しいホールになっています。
木之城ゴルフクラブのインの12番でございます。ここはですねロングで、右のドッグレッグなんですが、どうですかこの、今までこの2コホールですが回った感じは。まあ僕はよく知ってるので、はい、まあ綺麗なコースで、そうですね、はい、グリーンも結構早いので、はい、まあいいコースですね、うん、はい、あのメンテも一緒に行き届いててね、はい、いいですよね。さすがですね。さすがですね、うんうん、やっぱり回りたいなと思って来て楽しみに、ね、そうですね、まあ、2ホールだけどね、うん、そうですね、うんうん、このホールですかね、あの左に池があるのは。そうですね、セカンドからずっと左の池ですね。グリーンの横まで池がありますので、はい、2打目3打目のプレッシャーがかかりますね。あ、なるほどね、はい、もうグリーン上がる前はずっと池の恐怖と戦うということですね。そうですね、うん、でまあ、右にバンカーがあるの で、まあ、もしバンカー入ったらまた次池に向かって打つということなので、このプレッシャーで、まあ、ザ・ロバート・トレント・ジョーンズですね、これが。あ、なるほどね。何世か忘れました。なるほどね。そうですね。まあ、池、ポチャしないように、はい、っていうよりも、僕、池用のボールを使います。あら、あら。それでは木之城ゴルフクラブのランチということで、今日は木之城ランチを僕も二郎さんもということでですね、非常に豪華な食事になっています。それと、もう一つは、これは何ですか。クラブハウスサンド、はいはい、このクラブハウスサンドが非常にボリュームのある、うん、美味しそうな感じがしますので、これからちょっと説明をねしていただきますけども、これ肉はこの牛のヒレ肉をステーキにしました。ステーキ、はい、これステーキがねついてるんですよ。ご飯の中になかなかすいませんけどステーキになってますので、非常にこうボリューミーだし美味しそうだし、ジョーさんちょっといただきますか。これディナーだね。まあディナーですね。これいやこれランチじゃないよね。いやちょっとじゃあいただきます。豪華だね、はい、ちょっといただきます。いただきます。うん、おいしい。どうですか、りょうさん。うん、うん、このキノコと今一緒に食べたんだけど、うん、肉とキノコのこの、まあ、コラボというか、これいいね。いいですね。おいしいですね、うん、これご飯もそのご飯じゃなくて、うん、そうですね、このバターライスな、バターライスのピラフ風なバターライスになってますし、この肉も美味しいよ。これデミが美味しいですね。うん、美味しい。そうですね。うん、じゃあ食べてください。こっち、うん、こっち、はい、これはおっついな。一ついいんだけど。あ、いや、まあまあ、取ったら、まあまあ、とりあえず取って、うん、これだけちょっといただく、はい、取って、あ、そうか、これをちょっといただきます。食べるの、いただきます。頑張っていくの。いただきます。うん、うん、まあまあ、これも美味しい。これ上村大臣で壊してあげたいね。これはどうですか。うん、中があの、うん、カツのとんかつになってる、うん、全部がとんかつの。これハウスってなかなかないんですけど、それとんかつが入ってるんで非常に美味しい、ね、この木之城ランチはもうこの厨房というかレストランからもおすすめしているものなんで、うん、ぜひあの来た時には食べていただきたいなと思います。で、このクラブハウスサンドの方も
その人気がありまして、ファンが結構多いもんであれ、うん、あこれもなかなかないと思う。ホールアウト後に持ってお土産で帰るっていうパターン、なるほど、なるほど、またよろしくお願いします。はい、木の城ゴルフクラブのですね、ラウンド終了しました。お疲れ様でございました。ジョーさん、18ホール回られたご印象は。はい、非常に手応えがありました、はい、ありましたね。もう手応えっていうよりも強敵でしたね。強敵でしたね、でもまあ雰囲気は良かったですね。最高です。そうですね、はい、さんどうですか。まずクラブハウスが素晴らしいということ、はい、それからまだお風呂入ってませんが、お風呂も素晴らしいということ、お風呂も素晴らしい、はい、まあ、食事も良かったですね、うん、食事で、コースはまあ、何回も来てるんで、はい、よく知ってるんですけど、まあ、グリーンがかなり、難しいんで、ただ狙いに行けばいいっていうもんじゃないので、本当に手前から手前から行くとことかね、奥から行くとことかいろいろあるので、これはもう戦略性が非常に高いコースだなと思いましたね。最後のね、このね、アウトの9番ね、ロングなんですけども、530ヤードなんですけども、バックから回ると、打ち明けでちょっと風がちょっと上げてて、実質ね、なんかね、もうね、600ぐらいあったんだけど、ね、もうプレイング6ちゃうかと思うぐらいですね、パー6じゃないかなと思うぐらいですね、なんか距離を感じましたけど、激しそうだったしね。そうですね、はい、ボール飛ばないから寒いし、寒い、まあ今は ね、 ね、そうですよね、まあ、このグリーンもそうですけど、やっぱこう段になったりしてるんで、外す方をどっちか間違えてしまうと、ね、もう間違いなくペナルティー食らうんでね、はい、そうですね、こっちからだともうすぐね、はい、食らいますからね、寄らないんでね、うん、しかしそれとこの体調、この景色見て、はい、景色が最高ですね、これね、グリーンもアウトもね、はい、まあ、大阪ね、京都、神戸の方、ぜひともですね、この木の城にはね、一回お越しになられてですね、まあ、堪能してほしいですよね。素晴らしい。スコア発表しますけど、次郎さんが42、48の90点、八木さんが47、47の94点、杉田君が44、50点の94点、私が51点の45点で96点、みんな、今日は80代がお前でした。まあね、まあコースに分けたけどね、最初に見たら良かったですね。まあ2017年今年もですね、はい、こういう形でやりますんで、またよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。